すでに道は開かれた。挑戦者たる証を携え、いざ扉をくぐるがよい。これはこれは、皆様方、またのご来訪、心より感謝いたします。さて、今宵もまた我々にお付き合い願いますでしょうか。おや、それは、裏武術大会参加許可証ではありませんか。では、預からせていただきます。確かに受領いたしました。今この時をもちまして、皆様方はハードバトルへの挑戦権を獲得なされました。さて、大会の方はいかがいたしましょうか？かしこまりました。では、早速ご案内いたしましょう。皆様お待ちかね、今宵4人の強者がハードバトルに挑みます。では早速チーム紹介です。東、青の挑戦者、七王協会聖杯騎士団所属、ケビン神父以下4名のチーム。西、対するは赤の組、その正体は一切不明。では第1回戦張り切ってまいりましょう。それでは両チーム武器を取って構えちゃってください。レディーファイト。どれ
調子じゃないのか。これが真の実力や。試合終了。挑戦者ケビンチームの勝ち。さあ、ポッポと参りましょう。お次は2回戦。ここで改めてチームの紹介です。東、青の挑戦者、七王協会聖杯騎士団所属、ケビン神父以下4名のチーム。西、対するは赤の組、オール13攻防制、チームラインゴルト。それでは両チーム武器を取って構えちゃってください。レディーファイト。
Hold it!
終了。挑戦者ケビンチームの勝ち。さあ、ついに最終戦です。果たして挑戦者チームは勝利することができるのか。それでは最後のチーム紹介です。東、青の挑戦者、七王協会聖杯騎士団所属、ケビン神父以下4名のチーム。西、対するは赤の組、その正体は古代竜、謎のチビリュウちゃんチーム。それでは両チーム武器を取って構えちゃってください。レディーファイト。
もうしまいにしようか。もうしまいにしようか。もうしまいにしようか。我が右手にある真よりも授かりし輝きを持って、
今助けた。やれやれ、手こずらせてくれる。試合終了。挑戦者ケビンチームの勝ち。挑戦者ケビンチーム、ここにハードバトルを制覇しました。どうもおめでとうございます。いやはや皆様方には存分に楽しませてもらいました。これは私からのほんのささやかな気持ちです。皆様方はナイトメアバトルに挑戦する資格を獲得されました。参加するための証を見つけたらこの場所へお越しください。Thank you.